悲しみの向こう、片柳宏。6月8日、相手の痛み。ぶつかった方は何ともなくても、ぶつかられた方は大きな痛みを感じている。言った方は何ともなくても、言われた方は深く傷ついている。そんなことがよくあります。相手の痛みに敏感になることができますように。